ナーチャンネルのヒトです。アリです。うどんちゃんです。そして今日の特別ゲスト、アリの、ニックネーム姫ちゃんです。娘です。もう歩きたいよね、こんなね。はい、今日は沖縄総合運動公園に、はい、来ております。やったー。まあね、チューブチックの人たちはね、ケンソーというふうにニックネームで呼んでますよ。はい、今日は何しに来たんですか？なんか聞くところによると、うん、はい、ホイに餌をやりに来たそうです。何その、ちょっと待てよ。ありがとう。なんだっけ、何しに来たんだっけ。コイにちょっと餌をあげてね、家族連れでね、こう楽しめるスポットをちょっと紹介したいなということでね。そうなんですよね。ママであるアリーが、はい、はい、おすすめする場所ということで、じゃあ行きましょうか。行ってみましょう。ゴーゴー。あそこに餌買える販売機あるんで、あ、じゃあ買いに行きますか。買いに行きましょう。はい、じゃあ今から餌買いに行ってきます。姫も行くよということで、鯉の餌はね、自動販売機に売ってるんですけど、今はテニスコート事務所で販売していますと。そうですね、はい、じゃあ早速、はい、あげに行きましょうか。いやー、はい、これ天草といえば鳩なんだよね。うわー、すごい鳩だ。すごい、もう鯉も分かってるね、来てるよ。すげー、ほんとだ。お座りして、お座りして、姫行くよ、これ見といてよ。姫見て、これ、これ見といてよ。うどんちゃんが投げるよ。いいの。跳ねる。うわ、すごい。あ、ほら、来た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 。じゃあちょっと多めに投げてみますよ。はい、下来るかな。はい、えいちょ。勢い。やばい、近くやばい。やばい。濡れちゃう。やばいやばい。ちょっと。これちょっと遠くに投げた方がいいね。ナイス。うわ。虫みたいな目。うわ。想像よりでかい。ジャズジャズ。慣れてきた慣れてきた。そして鳩大集合でございます。だからさ、あー、すごい。髪の毛乱れてますか。本当だ。寝癖ついてます。髪の毛乱れてるんで整えてから集合してもらっていいですか。すごいこの子。初めて見たこんな鳩。うーわ、来た来た来た。うわ、もう恋オン恋だね。やばい。恋オン恋。だって髪、上半身出てるもん、池から。すごい。もうもう、姫のところまでなかった。降りようとしてる。なんで、どういうこと。チャレンジ精神あかんで。チャレンジ精神すごいな。一番演者だ。ちょっとじゃあ場所変えます。せっかくなんで、広いんで行きましょうか。じゃあ、はい、せっかくなんで散歩しましょうか。はい、よし、降りようと。すごい、降りないよ。降りないこれ。なんで、なんで降りない、降りない姫。すごいなぁ。ヒトは？ワン、ツー、スリー。後ろからついてきてる。やばいやばいやばい。ブレーメンの音楽隊みたい。ワン、ツー、スリー。すげえ、大行進。あ、消え。うわぁ、すごい。おいしい、おいしい。喧嘩ソン。うわぁ、おいしい、おいしい。ハト落ちそうだよ、あんた。あんたここまでして来る？本当に。うわうわ待ってる。うわわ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 わ乱れてます。やべえやべえやべえ。すごい。やっぱこの集合体はすごいわ。好きだね。ちょっと別の場所に移動していきたいと思います。行きます。はい、ということで場所を移して、はい。はい、今度はね、柵のある場所からちょっと上げてみたいと思います。じゃあ、うん、姫、はい。姫ちゃん、ほら通して。めっちゃ来ためっちゃ来た。うわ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 。君たちのじゃないから。怖いよ。ここだったらね、柵があるのでちょっと安心です、ね、さっきはね、なんかもう水が好きなので飛び込もうとしたんですけど、ここだったらね、お子さんがいても安心して餌あげれると思います。あ、すごい、魚の種類が違う。あ、なんか違う。ちょっと小柄だね。小柄。なんかここ来る途中に自
自転車レンタルできたりとか、うん、こういう今目の前にあるようになんかボートに乗れたりとか。初めて来たけど中こんなに広いと思わなかった。めっちゃ広いし結構遊具とかもいっぱいあって、 あっちの方にめっちゃ大きいのとかキッズルーム、室内で遊べるキッズルームもあったので、うん、なんかお散歩がてら、うん、遊びに来たらいかがでしょうかね。伊藤さんはウォーキングコースなんですよ。あ、そうそう、夫婦でよくウォーキングしに来ます。夫婦だったらもう黙々とウォーキングしてますからね大きい遊具を見つけたので遊びに行ってきます。はい、レッツゴーレッツゴー、よーいどん。遊ぶか迷うね。すごいちっちゃいの見つけたね。あ、これあれだ。ターザン。え、違う違う、そうじゃ、これ滑り台じゃないよ。ターザンの、ターザンの踏み台だよ。逆によく滑れたね。恥ずかしい。よく滑れた。え、一生懸命登っております。ないか。滑りである選び放題です。どうぞ先にうどんが試してみようか。そう、うどんちゃんが大丈夫なら大丈夫だからね。ちょっと待って、せーのーして、バイバイ。はぁーいやぁーいやぁーいくよ、せーのー、ね、秋山には天井が低い。よいしょ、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 バイバイしてる、バイバイしてる、バイバイしてる。なんか上手。上手。はい、到着。まぶやまぶや。やっぱこの年の滑り台はきついわ。2階登ってみる。あ、これうどんがこれ滑り台と思って。うどんちゃんターザン乗ってほしいけど。よいしょ、はい、ひめちゃん、バイバイ。はい、後ろから来ますよ。あ、いいね。ここがトランポリンになってる。すごい、めっちゃいい景色。大きい、やばいよ。結構ちゃんとローラーが滑るからスピードある。もう一回行きたい人がいる。元気だね。はい、じゃあカメラに向かってバイバイ。バイバイして。バイバイ。バイバーさせられてるか、この動画がいいと思った方はいいね、高評価よろしくお願いします。それじゃあまたバイバーイ。チャンネル登録もお願いします。